本日はぺたんこ髪の方に向けたポニーテールのやり方をご紹介いたします。表参道の夏夜ヘアスタイリストの原が解説いたします。今回ご紹介するのは、毛量が少なくぺたんこになりやすい方に向けた簡単に可愛くポニーテールが作れる方法です。いつも結んでもなんとなく寂しい印象になってしまうという方は、ぜひ参考にしてみてください。動画では後から巻いているのですが、ご自身でやる際は先に毛先を巻くようにしてください。毛先を巻いてスタイリング剤をつけたら、後ろに一つにまとめて結んでいきます。この時普通のゴムではなく飾りがついたゴムを使うと、より華やかな印象になりますよ。ここからが大事なポイントです。ぺたんこ髪の方はボリュームが出づらいので、ぺたんこに見せないためにもしっかり丸みが出るように、このように引き出してあげましょう。ここでは先に毛先が巻いてある前提で、この後またさらに少しずつ毛先を巻き足していきましょう。なるべく同じ方向ではなく、ランダムに毛先が動くようにすると、よりボリュームが出て見えますよ。いかがでしたか？ぺたんこ髪の方でも少しの工夫で簡単にボリュームアップして見せることができます。ぜひ試してみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。動画が参考になりましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。